キリンさんとお話をしていこうと思います。はい、今回は僕と、ゆうこ先生で答え合わせするっていうのをやっていこうと思います。その子の方が、大好きみたいですね。では、バトンタッチでゆうこ先生に、お話してもらおうかなと思います。自分の家はここなのでもうちょっと諦めてるような感じ。ご飯は、まあ、普段食べてるのがやっぱり草、干し草みたいな。なかなかね、いくら僕たち先生といえども。はい、あつしです。はい、ゆきこです。ということで、今日はですね、あのキリンさん、左側のねキリンさんとお話をしていこうと思います。はい、さっきね、ひろこ先生と僕とで答え合わせしたんですけど、今回は僕と、ゆきこ先生で僕から話していって、こそっとお話して、その後に、ゆきこ先生が、話して答え合わせするというのをやっていこうと思います。じゃあ、質問をちょっと3つ欲しいんですけど、ひろこ先生ちょっと3つお願いできますかね。じゃあ、2頭いるんですけど、仲は良いかと。はい、1つ目、仲がいいかどうかと、まあやっぱりここの環境はどうかと。はい、2つ目、環境どうか。ご飯は美味しいですかと。はい、ご飯は美味しいか。はい、何が好きかしましょうか。はい、はいはい、3つ聞いていきたいなと思います。はい、ではこのことお話していきます。1つ目ですね、もう1匹ねいてたんですけど、仲がいいのかっていうことなんですけど、仲がいいと。で、この子、まあ、オスかな、はい、この子の方が、大好きみたいですね。じゃあ2つ目、環境について聞いていきます。はい、結構広い方だって言ってますね。はい、この子にとってはすごく、広くてお気に入りなだと、はい、言ってますね。じゃあ、3つ目、はい、好きな食べ物について、はい、葉っぱとか、牧草とか、何かこの葉っぱ系、新鮮な、はい、葉っぱっていうのが、好きで、ずっと食べてるって言ってますね。はい、結構長い間、はい、一日中なんか食べてるっていうようなことを、言ってます。はい、ありがとうございます。では、バトンタッチでゆきこ先生に、お話してもらおうかなと思います。どうでしょうか。左の子ですね。はい、左の子の子とお話し中です。はい、カブってどっちかちょっと分からなくなっちゃってますけど、はい、奥の子ね、はい、こっちの子ですね。はい、この子とお話ししてもらってます。果たして答え合わせはどうなんでしょうか。はい、一つ目の、質問は、こっちの子とね仲がいいのか。はい、二つ目っていうのはここの環境について。はい、三つ目は、ご飯についてですね。はい、聞いてもらってます。はい、まあゆきこ先生はですね、もうベテランなので。はい、では答え合わせをお願いします。まず一つ目が仲がいいか。はい、はい、仲がいいかっていうのは、まあ、特に仲は悪くないです。でずっと一緒にいるので特に仲は悪くないっていう感じでした。はい、じゃあ2つ目は環境。環境は、まあ、本当は欲を言えばもっと広いところとか、いろいろ行きたいんですけども、まあ、もう自分の家はここなのでもうちょっと諦めてるような感じ。ここでずっといるんだろうなみたいな感じ。全部見えてる。なので、まあ、環境はそんなに、大きな不満はない感じ。ご飯は、まあ、普段食べてるのがやっぱり草、干し草みたいなこう草なんですけど、時々こう果物みたいな
感じの、こうちょっと食感のこうサクッとしたような感じの食感、それをもらえるのが嬉しいという感じでした。はい、はい、ありがとうございます。はい、ということで、いかがだったでしょうか。ゆきこ先生はですね、動画を見てまた答え合わせをね、してもらったらいいかなと思うんですけど、皆さんね、見ていただいていかがだったでしょうか。まあ、なかなかね、いくら僕たち先生といえども見てるところが違うかったりだとかっていうのがあるので、若干の答えの違いっていうのはやっぱりあるのかなと、はい、いうところなんですけど、はい、皆さんも、まあ、練習としてですね、はい、2人とか3人できて答え合わせするっていうのは、すごく面白いんじゃないかなと思います。はい、ということで、今日はゆきこ先生と答え合わせということでキリンさんとお話しさせてもらいました。ありがとうございました。ありがとうございました。